みたいだね。シオンさん、これ被験者のリストですよ。やっぱりケビン先輩もユーティック機関の計画に絡んでいたの。シオンさん、この名前。そうよ、私の母の名前よ。母はここで実験の犠牲になってるのよ。信じていた人の手にかかってね。違います、その下の名前です。下？シオン、ウズキ。そんな、どうして私の名前が。兄さん、ちょっとこれはどういうこと。まさか何か知ってるのね。そうなんでしょ。そんな、兄さんも父さんと同じなの。全てを知っていて母さんを。違う、違うんです、シオン。何が違うのよ。やましいことがないなら説明してよ。シオン、戦闘用のレアリエンか。間違いないな。ミルチア紛争時にユーティック機関が使用した試作型の戦闘用レアリエンだ。これ、母さんを殺したレアリエンじゃない。なんでこんなところにいるのよ。いや、なんでも何もここで開発されてたんじゃろ。嘘よ、そんな。ケビン先輩の母さんを。絶対に嘘よ。おい、シオン。大丈夫ですか。なんなら作戦を中止して。大丈夫、ちょっと混乱しただけ。紛争が始まればここも戦場になる。そうなれば手遅れになるわ。このチャンスを逃したらアニマの器の奪取は不可能よ。しよう。